こんにちは、南里穂です。今日は私の私服のルックブックをしていきたいと思います。あれ、ね、これねまさかのここで事件で店番っていうんですかね、これ表裏客でしたでへでへじゃないな。で、1着目はディズニーの、 あのインスタグラムで投稿でも着てたんですけど、このお洋服のセットがかなり好評で、これはね、上のジャケットは、通販でセットアップで売られてるんですけど、私はジャケットだけ羽織ってて、で下はベルシカのスカートパンツになります。で2杯合わせてます。これはね、シンプルだけど男性受け良さそうだよね。女性受けも良かった。めちゃくちゃ可愛いってたくさんコメントいただきました。2着目は上のジャケットの下セットアップです。これがもともと販売されてた通販のセットアップのものです。可愛いの見て、こうやってオールブラックにポイントとしてフェンディのカバンを持ってます。ヴィンテージショップでゲットしたもの。やっぱ昔流行ったデザインって最近また来るから、でもやっぱ昔のね、デザインのなんか形とかが可愛いから、ヴィンテージショップよく行くな。はい、次3着目、これはね、もうね、なんて言うんだろう、なんか最近流行りのクロップド丈、ちょっと中国っぽい韓国っぽい感じ。最近へそ出しに早まってるの。もうパンツがなんて言っても楽だからめちゃくちゃいい。だから下がやっぱりブラックだから上にどんな色を持ってきても合わせやすいっていう。だからこのセットアップなんだけど別々で着たりしてます。下だけ履いたりとか、ジャケットだけ羽織ったりとか。4着目だね。4着目これベルシカのものなんだけど、中もついてるんだけどね、着方が難しくて、なんかちょっと私は上だけ羽織ってます。こんな感じ、ちょっと短い。こう、私の母世代とかに流行った服って言われた、お母さん、なんかちょっと肩パッド入って短めの、可愛いよね、こういう合わせ方も。クロップド丈が好きです。さっきの白の上の服もベルシカでした。ベルシカは結構クロップド丈系が多いから、よくトップスとか見たりします。ではもうコーデ数忘れちゃった、見てたら。これは女の子らしい、ピアノの発表会って言われそうだな、母にでも春らしい、こうシースルー生地みたいになってて、最近流行りの。すみません、投げキスをしちゃいました。こんな感じで、たまには見ない南里穂なんじゃないでしょうか。こういう感じのね、ワンピースもね、たまには着たくなるんですよ。最初の前半がちょっとカジュアル系だったので、こっから甘めのちょっとワンピースコーデになります。これはもう結構インスタグラムとか YouTube でも登場回数が結構多いリエルリシェのワンピースになります。ギンガムチェックは今年結構買ったかも。うん、なんて言ってもシルエットが可愛いの。ドストライクの私のワンピースです。形もデザインも。これ違う、もう一色あったからもう一色もゲットしたいなと思ってます。そう、やっぱああいうマーメイド型ってキュッてしてるし、でもお尻からふわってしてるからスタイルがよく見えるんだよね。で、じゃじゃん、次もちょっと甘い系。これもリエルリシェのなんだけど、マーメイドスカート、めっちゃ可愛くない？これ白い服を着てるので赤いリップをちょっとつけました。めっちゃ可愛いねんけど、これボタンを1段階だけ開けれるんですよ。どっちでも気分で変えれるって感じ。ほら、こうやってボタン閉めたらこんな感じで足も結構隠れる。何の音、踊りしちゃうのかな。本当に最近ね、ルックブックでふざけることが多くなってきたもん。なんかこれが定番みたいになってきてますね。これからも踊り続けます。これはちょっと目の前で見てるマネージャーさんにもんって言われたコーデなんですけど、上がちょっと薄手のニット素材で、
それ合わせるのっていう顔をされたんですけど、でも可愛くない？ロングスカートがでも似合う女の子っていう、私あんまり低身長なのでロングスカートすぎても似合わないんだよな。だからロングスカート単体で買うことはあんまりないです。じゃじゃん、これはアドルッティのワンピース、黒で靴もシャネルの黒で決めてみました。でこういうちょっと首が詰まったこういうワンピースの時はアップスタイルにして、でこれ生地ね、なんか分厚いっぽく見えるんだけど透けてるの、ちょっとシースルっぽくなってて今の季節でも全然着れるんだよね。水色も持ってる。あ、伝わりやすいかな、ちょっと生地を近くで皆さんにお見せしてます。ほら透けてるでしょ。だから今の昼間は暑いけど夜は肌寒いっていう時にめっちゃバッチリかも。で次のお洋服はこれもボトムスはリエルリシェのものになります。で上はミユアズのやつを合わせてます。こんな感じ。なんかね、母はねこういう服装が好きらしいです。私のオーバーオールなんだけど紐のところがふわふわって女性らしさもあっておすすめです。ラフでいいよね。なんか TPO コーデしてる時よりまだマシじゃない？この私服ルックブック企画って自分で勝手に思ってるんですけど、ご意見待ってます、コメントでこれも可愛いです。でこれはもともとさっき履いてた上のセットアップです。お腹ちょっとチラ見せになる感じかな。これも女の子らしいコーデ、私が普段あんまりしないコーデだけど、もうこれから夏だからこういうちょっと可愛らしい女の子っぽいコーデにもたくさん挑戦していこうと思います。私ね年々変わってくるんですよ。20歳とか21の時はもうめちゃくちゃお花とかのワンピース着てたんだけど、最近本当にカジュアル系が多くなったな。これは T シャツにアンドロッティのね最近新作で出たピチッとしたタイトワンピース、ミニタイトワンピース、可愛くない？これ T シャツでもいいしタンクトップとかでもいいし、ちょっとふざけてるわ。でスニーカーと合わせるのが、まあ、カジュアルっぽくていいかな。私は夏に T シャツと合わせずに1枚で着てジャケット羽織るとかそういう感じでも着たい。けどスニーカーだったらこういうカジュアルな感じにもなるし、これにヒール合わせたらちょっとパーティーコーデ、夏の綺麗めな感じのコーデにもなるみたいな。次はこれ本当にマネージャー A さん B さんにめっちゃくちゃ笑われて、大丈夫安心してって言って、これが今流行ってるって言って、いやそれは違うって言われたんですけど、いるよねこういうダボっとしたちょっと最近流行ってるジャージっぽい感じにあのこういうブーツを合わせてって感じで、これはマネージャー A さん B さんにそれはないだろうって、大丈夫信じてって、絶対このコーデは可愛いってコメントが来るって言って押し切ってきたまあ自由な私服コーデだから。これ可愛くない？ネックレスもね最近流行ってる感じのゴールドの鎖みたいな感じで、え可愛いと思ってるんだけどな。でもちょっと靴はミスりました、正直言うと。今こうやって見返すと靴がちょっとミスったので、そう、偉いスニーカー、そうスニーカーがいいね。あのさっきのブーツはやっぱりノーっていうことでちょっと合わなかったです。このコーデは良くない？このコーデはいいよな、可愛いんじゃないでしょうか。どうなんだろう、皆さんどれが好きなのかな。これがラストの服でしたね。何をしてるんだろうはい、ということでこんな感じで南里穂の私服のルックブックでした。もうまあ途中ね、あれえみたいな服があったと思うんですけど、合わせ方が。でも単体できれば可愛いので、皆さん単体で真似してみてください。で
このコーデが好きとか、このコーデはちょっとっていうのがあればコメントでお待ちしております。ではこの動画が良かったら高評価、コメント、チャンネル登録よろしくお願いします。バイバイ。